結構辛い。結構うまい。ごちそうさまです。今日は鶏の味付けはこの焼肉のタレでいこうと思います。いい匂いがする。いただきます。うまっ。
薪を取り行った時にすごいズボンに何かの種がつきました。すごいズボンついてるんだけど、植物の狙い通り種をいろんなとこに種になりました。小ぶりなナザです。薪をくべたんで皮膚希望を使いたいと思います。これは100均のなんですかね、いろいろ黒板とかパワポを刺す指示棒の、先をちょん切ってっていうだけですね。先を自分でちょん切って、ペンチでちょん切って、風が通るようにしたものです。100円です。結構長いです。50センチぐらいあるかな。全然これでこと足りてます。僕はアウトドアの道具を、ちゃんとした皮膚希望を買えばいいんでしょうけど、いろいろこう工夫しながらやるのも楽しいんで、何か使えるもんないかなっていう感じでいろいろ用途は違うけど、アウトドアとかこう焚き火に使えるものを工夫していろいろ作ってます。4本目いただきます。
じゃああともうちょっと楽しんで寝ようと思います。おやすみなさい。